登んないでくださいって言われちゃうですよね。こっち左側は
ありがとうございます。ロープになってる。設定はもうしてあります。止まるかな、総理。総理止まるの。ありません。すみません。あなたの滑りを見て考える。違うんだよ。そう。ボードと両方やる。今もうほとんど何万円かなこと言ってる。ああ、俺白い服ぐらいあんな感じ。ああ、はいはいはい。